ああ、お酒大好きです。それは何ですか？これは何ですか？そうでつまらない。どうして？すみません。すみません。何？やめてください。喧嘩したいですか？すみません。一緒に見てください。私は警察官です。待ってありがとうございます。いえ、すみません。大丈夫ですか？はい、ありがとう。連絡先は何ですか？私は贈り物が買いたい。私は女の人を使った。女の人は贈り物を買うと言っていました。撃って！すごい。電車男がレベルアップです。おっと？いいですよ。ちょっと待って。本当ですか？うるさいな。もちろん、女の人は贈り物を買い。それに感謝されません。パッケージがあります。電話番号がありますか？はい。電話をかける。バカ、悪いです。手紙を書く。誰が手紙を書きますか？何ですか？ゆすいですか？手紙です。手紙はディズニーランドを所有すると言っています。今電話かける。もちろん、私は知っていた。やったー。手紙を書く。いいえ、遅いです。電話をかける。電車のことは今電話をかける。いいです。頑張って。もしもし。もしもし。電車男です。こんにちは。電車男さんのパッケージがありますか？はい。ありがとう。すみません。何？とても高いです。好きじゃない？いえ、好きです。でも、何ですか？明日一緒に晩ご飯に食べますか？もちろん。何時？7時はどうですか？い
いいです。ありがとうございます。いいえ、私はありがとう。じゃあ、また明日。じゃあ、また明日。やったー！デートがあります。おめでとう。でも、金をけて、いいレストランを見つけて、ハンサムスーツを買う。ありがとうございます。いらっしゃいませ。何名様ですか？一人です。賭博は？禁煙席お願いします。こちらへどうぞ。メニューをどうぞ。すみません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 。はい、ご注文わかりました。おください。はい。カツ丼一つと、うなぎのかば焼き一つと、ラーメン一つと、カレーライスをください。それからコーラとお酒をお願いします。かしこまりました。少々お待ちください。すみません、お会計をお願いします。2900円です。はい。100円のお釣りです。いらっしゃいませ。私は手伝いませんか？すみません。スーツがありますか？はい。パーフェクトスーツはこちらです。どうぞ。どうぞ。それは何ですか？これはハンサムスーツです。ハンサムスーツはかっこよくてハンサムです。ハンサムスーツ、お白くて美形。それはいくらですか？ハンサムスーツは500円です。どうぞ。どうも。私はハンサムですか？ハンサムです。美形です。これはください。はい、ありがとうございます。はい。500円です。はい。ハンサムスーツでハンサムなりましたか？はい、ハンサムになりました。ありがとうございます。Let's handsome! Let's handsome! ハンサムスーツはハンサム。Let's handsome. いらっしゃいませ。お賭博は？記念席お願いします。すみません。こちらへどうぞ。ここはバーガーキングよりかっこいいですね。そうですね。
メニューをどうぞ。どうも。ここによく行きますか？いえ、でも私の家族と一緒で住んでます。そうですか。家族は何人ですか3人です。父と母と私です。猫を飼う。好きな食べ物は何ですか？私の好きな食べ物はカレーです。私も。本当ですか？美味しいですね。はい。すみません。はい、ご注文お決まりですか2つカリーライスをください。それからお酒とビールをお願いします。かしこまりました。少々お待ちください。仕事がありますか？ご趣味は何ですか？すみません。すみません。いいえ、大丈夫。仕事がありません。でも私の趣味は映画を見ます。食べ物をどうぞ。すみません。ママ。いただきます。いただきます。美味しいですね。そうですね。すみません。お会計お願いします。はい、ご一緒でよろしいですかいえ、別々です。ありがとうございます。ごちそうさまでした。はい。電車で飲めますか？はい。じゃあまた。はい。失礼します。